トサキンタ、トサキンタ、トサキンタ、トサキンタ。今、帰ってきました、あいの。満了となりました。まあ、これ、ここにね、結果が書いてるんですけどね、なんか書いてありましたわ。契約満了となり、松本山雅を離れることとなりました。7時前なんですけど、リリースが3時に出ました。それですごいすごい多くのメッセージをいただいて、非常にありがたいと思ってますし、寂しいなと思います。思ってます。ちゃんと喋れてないな俺。どう喋れてる？俺喋れてる？あ、そういえばなんですけど、クリロナと一緒で無所属となりました。クリロナとオチョアと一緒ですかね、まあちょっと前のジュリオセザールとかってね、今一緒の状態です。無所属です。はい、まだ無所属じゃないか、まだ松本山雅にいるんかな。1月31までになるんかな、まあ、やっとね試合にも出れるようになって、まあこれからなんか出れなかった時期挽回していこうかなとは思ってたりもしたんですけど、まあ仕方ないというか、これがまたフットボールだなと思います。短い間でしたけど、いろんな人にお世話になって、まあ松本山雅特にですけど、サポーターの方が街ですごく声かけてくださって、まあ特にね信州ダービーなんかそうなんですけど、もう絶対負けないで絶対勝ってっていうのを非常に多く声かけていただいて、力になりましたよね。それはすごく感じます。個人的になんですけど、なかなか試合出れなくて苦しい時期が長くて、メンタル保つの大変だったんですけど、すごいチームメイトに恵まれて、そしてね、いろんなスタッフ、家族、友達、元チームメイトとかね、いろんな人が僕に鼓舞してくれたり、頑張れって言ってくれたりしてくれたことによって、僕は諦めずに頑張ることができて、そしてまあ終盤ですけど、点決めたり少し活躍することができたんじゃないかなと思ってます。その、まあ、証拠として月間 MVP もいただきましたし、ちょっとは恩返しできたんじゃないかなと思ってますが、まだまだ足りなかったなと思ってます。自分の中ではまあ精一杯全力でプレーしたつもりだったんですけど、もうちょっとね試合に出たかったですね。アルウィンの雰囲気ってすごい最高で、どのチームにも負けない一体感が生まれるのはもう皆さんがもう分かっている通りだと思うんですけど、もうちょっと感じたかったなとは思ってます。仕方ないなと、次につながるこの2年間だったと思うんで、まあ、これからまた僕が違うチーム行った時にも、声かけていただいたり、メッセージいただいたりしてくれたらありがたいなと思ってます。これからも一ファンとして松本山雅の J2 昇格、J1 昇格を楽しみにしています。そして僕個人的にはやっぱ J1 で信州ダービー見れたらなと思ってます。J3 の信州ダービーですらすごかってんから、もう J1 だったらどうなるねんって思ってます。そしてまあチームですけど、まあそう J2 昇格ができなくて非常に残念ですし、申し訳ない気持ちでいっぱいです。去年に関してはね、まあ新しい山顔ということで山顔に来て、まあ新新新というスローガンで来させていただきました。でもなかなかねチームがうまくいかなくて、今年原点回帰ということで昔の山顔を取り戻そうという、まあそういう中でチームは、非常に精一杯頑張ってプレーしたんじゃないかなと思ってます。特に僕はチームメイト選手とずっと一緒にいるんで、まあ去年からいる選手はまあとても、まあ、僕たち苦労して頑張ってやってきたんじゃないかなと思いますし、なかなかいい結果は出ませんでしたが、どの選手にとってもこれからプロサッカー人生生き残るためにも必要だった2年間だったんじゃないかなと思います。俺喋れてる？俺喋れてるか？なあロン、俺喋れてる？でまああとは田中ハイマ選手、引退となりましたけど、やっぱハユさんのいる練習になるとやっぱりねみんなすごいギアが1個上がるというか、やっぱりハユさんが背中で見せるっていうのはすごい僕も感じて、まあなかなか一緒にプレーできませんでしたけど、少ない練習の中でオーラじゃないけど、まあすごいそれを感じることができて、やっぱ背中で見せる姿とかそういうところはすごい勉強になりましたし、僕が試合で出れてなかった時に、まあよくオフの日とかグラウンドで会ったりしてたんですけど、その時にこれ続けろよって言われて、いつか絶対自分に帰ってくるからってそう言っていただけたんで、まあ、頑張れた気がします。ありがとうございます。ハユさんお疲れ様でした。
まあ、その他にも、まあ、みちくん、むらくん、はしくん、この3人はね、すごい僕にとって、このメンタルを保つためにね、すごい話しかけてくれて、ほんと助かりました。そして、しのくん、かずくん、たくまくん、もうすごい助かったんですよね、僕。まあ、ビクトル、パウリーニョとかもそうなんですけど、僕がなかなか試合出れない時も、そのまま頑張れば、絶対自分に回ってくるから、頑張れって言ってくださったんで、ベテランの方には助けられたなっていう気持ちでいっぱいです。ありがとうございます。みちくんは、おらんかったら多分、山が自体も、ほんまに、雰囲気変わってたんちゃうかなと思ってて、もうみちくんの存在すごいでかかったね。それはすごく感じます。まあそれ、まあ、村くん橋くんもそうなんですけど、みちくんはねやっぱりそこすごいなと思って、僕はこれからサッカー人生みちくんのおかげでちょっと伸びたんじゃないかなと思います。ちょっと価値観とかいろいろ変わって、やっぱりいろんな人がポジティブに吸収できるように、全てをねもう全てをもうさばいてたから、これは絶対真似しなあかんなと思ってますし、これからの僕のサッカー人生絶対生きる要素となりました。本当に感謝してます。ベテランの皆さんありがとうございます。あ、そして若手なんですけど、非常に明るいやつがいっぱい、そして富山亮筆頭にですけど、富山亮みたいな喋り方するやつがいっぱいおるんですよ。で、若手特にまあすごいイケイケなえいえいみたいな感じのやつ多いんですけど、僕のことね毎日褒めてくれて、よいしょよいしょしてくれるんですよ。いえパウロサス、やっぱすごいや、この人すごいやって言って、俺も、やっぱりすごい、俺、えぐいやろ、言うて。僕すごいね、いい気分にさせてくれました。もう本当に、僕ほんま辛いこと多かったんですけど、メンバー入れなかったり、辛いこと多かったんですけど、若手のそのポジティブなところとか、イケイケなところ、すごい僕にとって助かりました。皆さんにほんまに感謝してます。ありがとうございます。まあ、試合出れないメンバーなんかもすごいネガティブになるチームは多いんですけど、このチームはねもうすっごいポジティブで、練習試合頑張ろうとかね、練習試合頑張ってアピールしてスタメン取ったろうぜっていう、まあ、そういう思いが強い選手が多くて、まあ、これ当たり前なのかもしれないですけど、それを口に出せる選手が多かったですね。それによって僕も頑張れましたし、それがやっと終盤試合に出れたきっかけになったんじゃないかなと思ってます。皆さん本当にありがとうございます。あとこの P のパーカーなんですけど、あとロンティーもありますね。いろんな人買ってくださったんでありがとうございます。今100枚以上130枚売れてるんですよ。はい、ということで130枚売れてます。あとなんで、あとはロンティーが12枚、パーカーが16枚あるんで、もうお早めにお買い求めください。皆さんもうなくなります。これでもうな終わりです。ちょっとね多めに買ったんですよ僕、うん、ほんま最初50枚やったのが今130枚売れてるんで、ちょっとねまあ皆さんのおかげで遅れてます、すいません。なんかね50枚やったらねもうパッと出せたんですけど、130枚、まあ今言うたら150枚買ったんですけど、僕が150枚になるとちょっとね遅れちゃう、ちょっとね遅れちゃうんですよ。やっぱり多くなるとね遅れるでしょ皆さん、わかる？これ俺ちゃんと説明できてる？わかるよね？ちょっと遅れてます、すいません、申し訳ございません。だから僕もねこれ去年のやつで、今年のこれまだ来てないんですよ。僕も楽しみにしてるんで、ぜひ皆さんも買っていただいたやつを、僕に来たよってまた教えてほしいなと思います。皆さん買ってくれたこの収益が、僕に入ってくる予定です。で、その収益を使って松本山鹿の、関連のイベントとか、あとはあの松本山鹿のホームタウンで、まあ、サッカー教室とかいろいろちょっと考えてましたけど、まあ、満了となってしまいましたので、このイベントとかを期待してくださった皆さん申し訳ございません。ただ子供たちにできるだけ夢を与えていこうかなと思ってるんで、これからもぜひ僕の応援もよろしくお願いします。それによってねやっぱ子供たちも知るから、親から知るバージョンもあるから、ほぼ子供から親が知るバージョンなんだけどな俺の場合、うん、タイプ的にね、まあ、TikTok とか YouTube とかもやってるんですけど、まあ、その収益はなかなかまあ難しいものであります。 TikTok なんか無料ですし、インスタ、ツイッターなんか無料でしょ。で、YouTube は収益化されてますけど、毎日投稿できないんで、毎日投稿できてなかったんで、収益全然入ってません。だからこれが一番の収入源でしたね。これから、しっかり使っていきたいと思うんで、その時はまた皆さん、ぜひ拡散してほしいなと思います。だからすいません。ほんまにすいません。楽しみにしていただいた皆さん、本当にすいません。このパーカーはもうすぐ、皆さんの方に届くと思うんで、ぜひ、これでまた僕の試合とか見に来てくれたらなと思ってます。長くなりましたけど、僕はまだまだサッカー続けるつもりですし、これからどんどん子供たちに夢を与えていきたいなと思ってます。まあ僕が夢を与えるというか、まあ僕がベンチ外からメンバーで入って MVP 取る姿、
まあ、こういうところは皆さんに夢ちょっとは与えれてるんじゃないかなと思ってるんですけど、まだ足りないですね。まだ足りないとは皆さんも分かってると思いますし、僕もすごい感じます。短いサッカー人生になるかもしれませんが、全力で精一杯プレーしていきたいと思うんで、サッカー内でもこうやって YouTube とかね SNS でもしっかり活躍して、知名度をどんどん上げて、そしてその知名度を使ってチームのね PR とかいろいろ地域の PR とかいろいろしていきたいなと思ってます。まだまだ上目指してるんで、皆さんぜひ僕の応援よろしくお願いします。動画ちょっと付け足してるんですけど、っていうか今から日本代表やん、切り替えてワールドカップ応援しよう。頑張れ日本。あー